続いてのテラップゲームです。では次はですね、間違えたのさっきのが今日だったんで、本当は今日変です。今度次変。テップゲーム編はまたテンポは同じなんですけど、俺と星野が入れ替わってて、こいつだったらこういう返しをするだろうなっていう感じで答えていきます。じゃあまず普通のやつからいくね。好きな食べ物は重いっす。ラーメン。これやったらアップだからね。あ、好きな色は、好きな色、なんか茶色。とっさの判断が。俺だっけ。よく飲んでそうな飲み物は、違う生茶。アサヒスーパードラ。なんだっけ。好きなの言った。カオスのぶち込んでもいいんだけど、やっぱり動物の名前でありそうな飲料水。動物の名前で、ここでカオス持ち込んでいきたい。もしくは答えそう、動物の名前。いやもうね、カオスならぶち込むしかねえと。これでいいか。ポメラニアン。そういうことか。要はこう、そういうことだよね、要は。しかも、なんか頭こんがらって逆のことなんです。じゃあ、飲料水でありそうなペットの名前で。八王。八王。今まで一番好きな英雄企画。頭なんだけど、あれだ、難しい。全体的に見ればいいのか、一応。吉田健作。沖縄編。さあ、入れ替える答えがさ、お互いに分かってる質問ぶち込んでいい。キャンディーキャンディーで人といえば女の人。でもこれ2択じゃね。いや俺は分かるよ。で、お前サキさん、ダークドロワーズ。同じになりそうなものじゃぶち込むね。キャンディーキャンディーで男の人といえば。はい、クロム。やべえ。同じになりそうなやつ、いいの。いいよ。ビールといえば。そうですね。お酒で書いてしまう。スーパードライ、エクスターコール。アサヒ、スーパードライ。で、変えるね。高校メンバーで一番最後に思い出される HO 以外のメンバーは、人は高校メンバーで HO 以外で思い浮かぶ教師もか。教師もか。
欲しいなったらな。三沢さん高木でも三沢って書いてんだよ高木は三沢って書いてる。じゃあの高校卒業したいして以降でこいつは今後もしかしたら1回ぐらい出るかもしれないっていう A 長メンバーで、あの久保さんとか島田総務で、で星野が思ってそうなの書くんでしょこれ。そう野口遅い、まあ、遅いけどまあ俺の番だっけ。ね、じゃあカオスのぶち込むね。ね、楽器になりそうな俺らの一発芸一つ。楽器俺そうなんじゃない。しかも俺が思うやつでそっちは。ああもう。クズ。やっぱりか。パーンってね。あと2週ぐらいかな。2週間。じゃああとは嫌いのおでん食う。別にこれ覚えてないから正直。嫌いのおでん食う。何でしたの。自分のそもそも覚えてないんだけど。なんだ嫌いなやつ。噛んでみたいなもん。あんま好きじゃないとか。なんだ。ガンモガンモ。ああそうきたか。昆布。あー好きだわ。あしたもんな。なんかもう終わったかねえ、なんだろう。アプレッションも好きなところ。お互い入れ替えだからね。あ、そう入れ替えだな。うん。もうあれだな、これだな。自宅のような安心感。エブリオ無限充電できるところ。ああ、でかいね。これで星が行って俺家を。ね。なんだ。カオスに口コミでもいいんだけど。でもいいんだよ。クドスさんの長所、長所とは、ノリの良さ、身がいいやつ。でこれで一回ラスト。ああ、ここでラスト。これが最後に締めればいいんでしょうよ。新しく出てきそうなカメラ三大用語みたいなやつ。あれ、あの一つ言ってくれば何とか三大用語みたいなで言ってくれば。あ、そういうことハイテンションの出し方三大用語。北海道でテンション三大用語。同じようなやつだった。じゃあ一回切ります。はい。